今回の主題はズバリ分断色。聞いたことありませんか？聞き慣れない言葉かもしれませんが、言葉自体はそんなに難解なことを意味するわけでもなく、ググれば結構いっぱい出てきますし、ほぼ横並びの説明になってます。あとで用語の説明もしますので、ご一緒に理解しましょう。多少は学問的な話もすることになってしまいますが、大丈夫、試験には出ません。YouTube コミュニティで予告した通り、この動画では主に4種類の野鳥を扱います。4種類の鳥というのは、コチドリ、ハジロコチドリ、ハクセキレイ、セグロセキレイ。かわいい子ばかりですね。チドリが2種とセキレイが2種です。開けた場所に生息する生き物にとって有利と考えられている分断色。地面をかっ歩し、おそらくは分断色であろう特徴を持つこの4種で、推理を交えながら鳥類における分断色を考えてみたいと思います。どうぞ最後までご覧ください。 Japanese Familiar Wild Birds。 濃純です。早速ハクセキレイとセグロセキレイをざっと確認しておきましょうか。スズメ目セキレイ科にはセキレイとタヒバリが分類されてます。50種以上いるセキレイ科の鳥の中からピックアップするのはセキレイ属のハクセキレイとセグロセキレイ。どちらも日本では見る機会の多い野鳥です。似てますよね。かつてセグロセキレイはハクセキレイの亜種と考えられてました。私は目がどこについてるのか分かりにくいのがセグロセキレイと覚えて識別できるようになりました。国内を見ても国外を見てもハクセキレイはかなり広範囲に分布していて、亜種も多いです。10種前後の亜種が認められてますかね。日本や韓国など北東アジアに多い亜種はルージェンスで、今でも独立した種として扱われることがあります。その際の英語表記はブラックバックとワグテイル、直訳するとセグロセキレイになっちゃいますね。ルージェンスの特徴は背が暗色で翼に白色部が多いこと、それから下眼線があることでしょうか。やや突っ込んだ話をすれば注意点もあります。亜種間での形質の違いにもかかわらず種として分けにくい理由、それは亜種間で頻繁に交配が起こることですかね。特にキアシュアルバとルージェンスの交雑は多く、観察者の悩みの種になってきました。アルバとの交雑個体は背の黒と下眼線が薄れる傾向があるため、あれ、白石霊じゃないっぽいぞと思う個体に出会うことがあるかもしれません。ハクセキレイには雑種が多いということは知っておいてもいいですかね。一方セグロセキレイはもともと日本固有種で単形種、今は
韓国でも珍しい鳥ではなくなってます。白い尾斑が目立つこと、これが最大の特徴として説明されることが多いです。白い尾斑が形成されていく様子は、紛らわしい羊腕の識別の際助けになりますから、未成長を見つけたら意識して観察するといいですね。成長で最も似ているのはオオハクセキレイですが、インド周辺にしかいない種なので今のところ生息域はかぶりません。羽装のパターンに焦点を当てたいので、生態についての解説はせず次の千鳥に進みましょう。前回の動画で千鳥の系統について見たばかりですから、カモメやシギと共通の祖先がいること理解されてる方もいるでしょう。千鳥目の中では最も小型という理解でいいと思います。千鳥目千鳥科には10種類程度のグループがあり、日本では千鳥族、タゲリ族、ムナグロ族の鳥たちを観察できます。そしてコチドリとハジロコチドリは千鳥族の鳥です。千鳥といえば可愛い動きに翻弄されがちですが、ここは理性を保ってそれぞれの羽を見ていきましょう。まずはコチドリ。小型の千鳥の中でも最小クラスでスズメダイの小鳥といっても、そこは長距離飛行が可能なシギチの仲間ですから、飛んでる時は大きく見えます。翼が長いということですね。コチドリの最大の特徴は黄色い胃眼輪ですが、夏バネで顕著になる顔の黒いバンドも大きな特徴ですよね。続けてハジロコチドリに視線を移します。英名にコモンとつく通り、ヨーロッパを中心に広範囲に生息する超絶キュートなチドリです。日本では数の少ない種ですが、東年や白チドリなど小さなシギチの群れに紛れ込んでることがあり、シギチ観察の機会が多い私にとっては毎年出会うおなじみの野鳥になってます。現状期待薄ですけど、干潟を大事にすれば東アジアでもコモンな野鳥になるんじゃないかな。そんな気がする。適応力の高そうな野鳥です。こちらもコチドリとよく似た羽を持っていますね。繁殖羽では顔の黒いバンドが一層印象的になります。首周りが黒いのもコチドリとの共通点ですね。そういえばハクセキレイとセグロセキレイにもよだれかけがありました。こういう喉から胸にかけてのエプロンのようなパッチのことをゴージットと呼びます。オスのハチドリなどはゴージットがとてもきらびやか、きっと装飾の役割もあるんでしょうね。ゴージットもそうですが、鳥の羽装にはお決まりのパターンがあると思いませんか？大きく分けるとこの4パターン。例えばオオタカには規則的な横縞がありますよね。細かい黄斑は王者の風格を高めている感じがします。
一方、オオタカとは遺伝的に遠い都県にも同様のパターンが認められます。共通の祖先から受け継いだとは考えられませんから、それぞれが獲得した類似のパターンということになります。修練進化ですね。1万種に及ぶ鳥たちの外観が限られたパターンしか持たないのはエニグマ。特に鳥類の羽層パターンと生息地の関連についてはこれぞという根拠は見つけられませんでした。ただし全鳥類の8割について調査を行った結果はあるので、ご興味あればアクセスしてみてください。鳥には大まかに4種類の模様があることお伝えしました。まあ人の目で見ての話ですから、この先増えるかもしれません。この羽層パターン、開けた場所を好む鳥種ほど規則的であるという傾向があります。逆を考えるとイメージしやすいかな。つまり開けてないごちゃごちゃした場所にいる鳥ほど不規則なごちゃごちゃしたパターンを持つということですね。レンコン畑にいるジシギ類などはトンボ程度の視力では泣けてくるほど苦労します。すぐそばにいたのに気づかず飛ばしてしまうこと、残念ながらいつものことです。そう、これがカモフラージュ効果ですね。サバイバルゲームで迷彩柄が人気なのも背景に溶け込むためですよね。背景に自身を紛れ込ませて視覚的検出を回避する、これは理屈としてとてもわかりやすい捕食回避戦略です。ガマグチヨタカなどはサバゲーの対価と言えるでしょう。ところがもっともっと深く考えると、隠れることだけを目的にしてるわけじゃないことがわかります。以前の動画で羽毛にはたくさんの機能があり、鳥という生き物の羽毛への依存度の高さについて話したことがあります。毒を持つ鳥についても触れましたが、鳥に限らずそういう生き物は派手な色を持っていますよね。これは羽層にメッセージ性があることを意味します。派手なオレンジ色は黙示録的なメッセージを発しており、色を判別できる第三者に注意を促すでしょう。捕食者を躊躇させることにもつながるはずです。そして色だけでなく模様にも信号としての役割があると考えられてます。ここまで部位のパターンとその主な機能としてカモフラージュ効果について話を進めてきました。そろそろ本題に入っていきましょう。白赤鶏、セグロ赤鶏、コチドリ、ハジロコチドリ、どの鳥も全長がせいぜい20センチ程度の小さい鳥です。地上にも空にも天敵がいて、近縁のタヒバリや当年のように目立たない羽層の方が安全じゃないですかね。
どう見てもくっきり目立ちませんか？保護色とは言えませんし、背景に溶け込む気がないですね。しかし彼らの持つ分断色はカモフラージュ効果の一つに分類されてます。一見目立つ分断色という配色の効果、しっかり探っていきましょう。分断色とは、調べてみると辞書などではだいたいこのように説明されてますね。よく例に挙げられてる動物はシャチ、パンダ、マレーバク、シマウマ。いずれも白黒はっきりした見た目の哺乳動物ばかりです。白赤霊やセグロ赤霊との共通点はありそうですね。他には蝶々王なども高齢と言われてます。分断色はその効果の分かりにくさからか、なかなか受け入れられなかった理論で、蛾の模型を使った実験によって効果が確かめられてきました。だから非捕食者の蛾のデータばかりで、鳥は捕食者側なんですよね。残念ながら鳥類における分断色についての情報は少ないです。蛾の実験ではカモフラージュ効果が確かめられてますから、この先さまざまな生き物について分断色の役割が実証されていくでしょう。分断色については輪郭を分断することで隠蔽効果を得ている、そんな説明のみで終わってしまってる場合がほとんどという印象。でもどうも納得いかないんですよね。だって繁殖羽のコチドリや白赤霊が見つけにくいと感じたことないんですよ。ましてや視力のいい猛禽類に見つけにくいわけがないと思いませんか？もっと言えば草原にいるシマウマ、ライオンは見つけにくいと思ってるんですかね。そもそもなんで白と黒なんでしょうか？横断歩道の上で生活するのなら理解できなくもないですけどね。どうですか？これでも分断色にはカモフラージュ効果があると思いますか？実は分断色に対するさまざまな疑問には根本的な問題が隠れてます。それが何か気になりませんか？ここで面白いものをお見せしましょう。いきなりですが、クモがいるの確認できるでしょうか？大きな獲物をゲットしたようですね。このクモ、なぜこんな不自然な色をしてるんでしょう？で、思いっきり保護色じゃ。で、思いましたか？残念。正解は CM の後で。このクモ、蜂をゲットしてますよね。擬態をし、待ち伏せて襲った。誰もがそう考えるでしょう。実際
このクモの仲間は擬態をすることで知られてます。でもこの写真のクモの場合、花の蜜を好む獲物を誘って捕らえるんだそうです。横道にそれるので説明は省きますが、ハチにとってはお近づきになりたくなるほど魅力的に見えるんですよ。動物の視覚は人と同じじゃありません。私たちから見れば隠れてるように見えても、むしろ目立たせてる場合があるという一例ですね。モノトーンでハイコントラストのシマウマの島にカモフラージュ効果があるとすれば、色彩よりも立体感を重視するライオンの視覚に対応している、そういうことになるかと思います。一般的に分断色と呼ばれるパターンは人間の視覚で判断されてます。それは致し方ないことではありますけど、カモフラージュという騙しテクニックは騙す相手の感覚につけ込まないと意味がありません。おっと、危うく詐欺指南を始めるところでした。鳥類において分断色がガやシマウマ同様カモフラージュ効果を持つかどうかは、その鳥が真に分断色を見せたい相手が誰なのか、それを考慮しないと嘘パターンの真実にたどり着けないかもしれません。ちょっと回りくどくなっちゃいましたかね。脱線を避けながらの説明で説明しきれてない部分もあるんですが、これまでの内容を踏まえ赤鯡と千鳥を見てみましょうか。まずは白赤鯡とセグロ赤鯡、いずれも天敵は肉食の鳥類と哺乳類。もちろん人の目で見ての話ですが、ウイについては両者とも成長になってからハイコントラストになります。季節差は少なく性的二形も顕著ではありません。眠る時以外は単独行動が多いです。それから地面や空中、あるいは水辺の虫が主食ですね。コチドリとハジロコチドリの方も材料を洗い出してみます。湿った場所で過ごすことが多く、非常に機敏なのでその動きに対応できるキツネやハイタカなどが主な捕食者でしょうか。額や首の帯が明瞭になるのは繁殖です。オスの方がハイコントラストになり性的二形が認められます。コチドリの方はさほど群れませんが、シギチの場合単独行動時でも赤鯡ほど孤立してはいないですかね。餌は主に地中の節足動物や無脊椎動物。4種の野鳥に対する私の印象はこんな感じです。鳥見人として材料を掘り起こしたら、そこから考察に入ります。鳥の目で見たらこの世界がどう見えるのか、それが不明な以上想像しかできません。それでも推理を楽しむことは可能。例えば地中の餌を探す鳥の場合、ウイの色や模様が祭事の優劣をもたらすとは考えられませんよね。そういう意味でのカモフラージュ効果はなさそうです。また性的二形がほとんどないのであれば、コントラストの強いオスが子孫を多く残せたと考えるのも根拠としては弱いかな。あなたは
どう推理しますか？楽しい推理、お待ちしてます。原稿用紙1枚あれば十分説明できそうな分断色ですが、多くの資料が一目線のため、鳥類に当てはめるとすっきり腹落ちしない点がありました。鳥の見ている世界、見てみたいですよね。試験も多分に入ってしまいましたが、なんとか見つけ出した専門家の所見も載せておきますね。さらに南米にいる実に楽しい輸送パターンを持つ鳥もシェアします。今回の動画はいかがだったでしょうか。人間の目には特定の光の波長に敏感な錐体が3種類あります。赤、緑、青ですね。一方、鳥類の錐体は通常4種類、5種類持っている鳥もいると考えられています。また一部の錐体は物理的に結合しているなど、解剖学的構成が複雑で多様性に富んでます。鳥の目は地磁気を感知することもでき、驚くほど高度。鳥類が攻防のためにどのように輸送パターンを発達させてきたのか、現状鳥と神のみぞ知るです。理由付けしたがるのは人間だけで、あくまで自然選択の結果。されど観察者としては鳥の身になって考えることが理解につながるはず。人はこれを思いやりと呼びます。いいこと言ったところでエンディングです。これからも観察スキル一緒に磨いていきましょう。野鳥を理解し信じ高名な鳥見人となら、I hope you'll join me in experiencing the joys of understanding birds.